仕事が辛くて限界が来て辞めた。そういう話だと思われるかもしれません。でも自分の場合は少し違いました。今すぐ辞めたいほど追い詰められていたわけじゃない。人に説明できるような分かりやすい理由もなかった。しんどいことはもちろんありました。でも我慢しようと思えば続けられた。そういう状況ではあったんです。それでもある日、意味があるかわからない仕事を今度は自分が部下に頼む場面を想像して、あ、これは無理だ、と思ったんです。今日はそんな話をします。人から仕事を頼まれる側のうちは、自分はやれていたんじゃないかなと思います。意味がよくわからないまま続いている仕事も、今思い返すとたくさんありました。理由を聞いても煙たがれるだけ。やることはどうせ変わらない。だったら分かりましたと受けて、こんな感じでどうでしょうとすぐ返す。納得がいかないままあまり考えずに裁くのが当たり前になっていました。自分が我慢すればいいうちはまだやれていました。特にしんどいなと思ったのはある仕事でした。改善する気は最初からない。予算もつかないと分かっています。それでも検討だけは進めるという仕事でした。誰かが文句を言われないように検討したという事実を残すための作業に見えました。こういう種類の仕事が少しずつ増えていました。仕事を頼んでくる人もこの仕事をやりたいわけじゃない。上から降りてきたものが中間を通って自分のところに回ってくるだけ。頼まれる側なら文句を言いながらでもやれる。でもふと自分が頼む側に立ったらどうなんだろうと想像しました。意味があるかわからない仕事を今度は自分が後輩にお願いする。どう言えば伝わるか多分考えると思います。こう言えばまだ納得してもらえるかなとか、言い方を選んで表情を伺うような気もします。でも伝え方をどれだけ工夫してもどうにもならない部分があります。中身がないということはどう言葉を選んでもごまかしようがない。それ意味あるんですかと聞かれたら自分には答えられない。そしてその仕事をお願いしたときにという顔をされる場面が浮かびました。自分は人の表情を読む癖があります。だからその一瞬のという表情で多分自分が答えるなと思いました。その後輩の顔は少し前まで自分がしていた顔でした。意味のわからない仕事を振られて、でも理由が聞いてもしょうがないので飲み込んでわかりましたと受けていたあの頃の自分。その自分に今度はという顔をさせる側になる。頼まれる側の気持ちがわかりすぎるんです。だからこそ頼む側にはどうにも立てそうになかったです。人に頼めないなら自分でやればいい。そう思った時期もありました。でも意味がわからない仕事まで全部自分一人で抱えたらどこかでパンクする。そんな未来しか見えませんでした。人に頼めば削られていく。自分で抱えれば潰れる。どちらを選んでも少しずつ自分が削れていく感じがはっきりと想像できてしまいました。周りを見れば頼りにしていた人たちは次々と会社を辞めていきました。頼める人はどんどん減っていく。私の上司はいつも残業をしていました。決して能力が低いわけではないと思います。むしろよく回している人でした。よく回すのがデフォルトになっていました。このままもし私が上に立ったら、あの場所に自分が立つことになる。時間をかければ私自身のこの考え方も変わるかなとも思いました。
でも数年経っても変わりませんでした。むしろ悪化しているように感じました。もちろんこれは自分に見えている範囲の話です。他の人から見たらただの言い訳に見えるかもしれません。会社を辞めたことを後から都合よく説明しているだけだと。今回お話ししたような話を受け入れて働けるような人も いらっしゃると思います。それはすごいことだと私は思います。でも自分は意味がわからないことを納得できないまま続けるのがどうしてもできませんでした。そしてそれを人にお願いするのはもっとできませんでした。頼まれる側の気持ちがわかる分、その後ろめたさに耐えられる気がしませんでした。定年まで勤め上げるという道は途中で諦めました。我慢できるうちはやりました。それでも逃げただけと言われたらそう見えても仕方ないと思います。でも自分が削られて人も削る側に回ることだけはどうしても選べませんでした。次が見えなくても降りる方を選びたかった。それが正しかったかどうかはまだわからないままです。でもそれが次を決めずに会社を辞めた理由の一つです。